もうですね、銃撃事件が起こってから、私は虎ノ門ニュースでもですね、それからこのブログでも、ややシリア側に立った見解を述べておりまして、それについては相当激しくバッシングも受けております。その一番中心はですね、シリア自体ではなくて、今、アメリカ、フランス、イギリスがですね、ISIS、つまりイスラム国を爆撃しておりまして、ロシアはこの頃イスラム国を爆撃したりしていますが、反政府勢力の方を爆撃しております。それからトルコ軍もですね、シリア国内に入って戦っております。で、こういった段階の中で、日本ではですね、おそらく変更したマスコミの報道に左右されていると思うんですが、ISIS は非常に悪いと、いうようなふうに考えている人が多いと思いますね。私のところのバッシングも、あんな悪い連中をなんで武田は認めるのだと、今こういうような話が多いわけですね。で、さらに、私のメールにですね、読者の方から次のようなニュースが貼ってきました。カイロ自治、在英のシリア人権監査団によると、監視団によると、過激派組織イスラム国は25日、支配下に置くシリア東部の町、マヤディーンで、イラク北部で昨年拉致した少数派、ヤジディ教徒の女性42人を奴隷として戦闘員に売り飛ばしたと。こう書いてありますね。で、これはもう少し具体的な値段ですね。奴隷を売る値段なんかも記載されています。で、こういったニュースが出ますとですね、さらにイスラム国が悪いじゃないかというふうになってしまうわけですね。で、もう一つちょっとついでに貼ったのはですね、第二次世界大戦、つまり大東亜戦争の前に、アメリカのルーズベルト大統領がですね、日本人について話したものを貼りました。アメリカ人はドイツ人を憎むことを学ばなければならないが、日本人に対しては憎しみが自然と湧いてくる。これはかつてインディアンたちと戦った時と同様に自然なものだとありますね。アメリカ人はアメリカに勝手に入ってきて、それでそこに住んでいた約600万人のインディアンを皆殺しにしたと、こういうふうに歴史的にはされておりますが、アメリカ人がインディアンを非常に憎んだと、いうことがよく書いてありますし、それと同じように日本人を憎んでいたということですね。それからその理由を書いてありますが、これはルーズベルトが本当に言ったことなんですけれども、普通の日本人は知性が低く無知である。多分人間なのだろうか。人間であることを示すような点はどこにもない。こういう発言を繰り返して、ルーズベルトはですね、何とかして日本を戦争に導き、全滅させようと考えました。全滅というのはもう女性も子供も全部含めて殺してしまおうと、インディアンと同じですね。この地上から抹殺してしまわなきゃいけないと思ってました。私ちょっと今すぐ資料が出てこなかったんですけれども、ルーズベルトが言った言葉で、中国人や朝鮮人は認められるけども、日本人はいずれにしても皆殺しにしなければならない、彼らは黄色い猿だから殺してもいいんだというような発言も昔読んだことがあるんですが、ちょっと今それがすぐ資料として出てまいりません。白人はあえてして日本人に対してそういう考えを持っておることは確かなんですね。これが人種差別というものなんですね。これは上の文章と比べますとですね、まず女性を奴隷として売ったっていうレベルよりかもう一段ルーズベルトの方が 激しいんですよね。つまり、もちろん女性を奴隷として売るのは非常に問題なんですが、皆殺し、つまりルーズベルトは日本の可愛い赤ちゃんも別に気のいい女性も全部皆殺しにしなきゃならないと、こういうふうに固く信じてたんですね。ですから、原爆ができたのはルーズベルトがもうほとんどそういう力がない時だったと思うんですが、いずれにしても原爆というのができるということを知ってですね、ルーズベルトは非常に喜んだわけですね。マンハッタン計画という原爆を作る計画は、戦前というかちょうど戦争始まったぐらいの時からアメリカ実施してるんですけれども、かなり4、5年かかって原爆ができたんですけどね、非常に喜んでる。その喜んでる一つがこれをですね、日本に落とせると思ったんですよ。そうすると原爆で日本は全部死ぬと思ったわけですね。日本人を全部殺すことができる。これは素晴らしい。確か僕の記憶で10個とか20個とか作りたいとか言ってたようなことも聞いたって読んだことがあるんですけどね、もう素晴らしい爆弾ができた。これで日本人を全滅できる。広島に実際に原爆が落ちて、広島市立第二中学校女子生徒1組から6組までほとんど全員が中学生で死亡しました。
まあ一部はルーズベルトの言う通りになりましたね。だからもちろん現在の日本人がですね、そのヤジディ教徒の女性42人を奴隷として売り飛ばした、こんなにひどいじゃないかとこう日本人が今言うんですけれども、私はどうしてもこういうルーズベルトとか、まあ、その他チャーチルもそうなんですけども、そういう白人が、それから中国人もそうなんですけどね、日本人に対して言って言葉をですね、同時に思い出してしまうんですよ、私は。もう一つはですね、このニュースの出どころがですね、イギリスのシリア人権監視団なんですよ。これはもう常にそうなんですが、ほとんどのニュースは、白人から出てくるんですね。これは白人が活発であるという点で、白人を評価しなきゃいけないわけですけどね。白人はある程度の、その、言論の自由とか取材の力、そういうのを持ってますからね。まあ、日本人の場合はちょっと気弱でですね、新聞社も日本だけで騒いでたりですね、外国で取材をしても、まあ、日本の空気に沿わないやつは送らないというのはですね、まあ、そういうことしますから、ほとんど ISIS の情報は入ってこないんですよね。これ ISIS 側のですね、ISIS 広報部なんて言ったら全然違うかもしれないんですね。ただやっぱり情報っていうのは圧倒的に出てくるところに左右されてしまうわけですよ。この記事でもですね、イギリスのシリア人権監視団っていうと、まず第一にですね、イギリスのとかそういうのをあんまり意識しないで、後半部分ですね、女性42人を奴隷として売ったっていう方にやっぱり我々の注意がいっちゃうっていうことですね。もう一つの大きなことはですね、白人は嘘をつかないと我々は思ってるんですよ。これは我々自身の心の中にある人種差別なんですね。ですからイギリスだから本当だって、いやイギリスなんか全然本当なことなんかしてないんですよ、今までの歴史的にも。ただですね、アングロサクソン特にそうなんですけど、隠すのがうまいんですよ。もう二重人格平気なんですね。ですからこれもですね、全くのでっち上げの可能性もあるんですね。どんなに詳しく書いてあろうと。それからそのじゃあルーズベルトがなんで普通の日本人は知性が低く無知である、多分人間じゃないんじゃないか、日本人が人間であることを示すような点はどこにもない、これにはですね、示すような点はどこにもないって言ってるわけですから、具体的なことを知ってるわけですよ、ルーズベルトはですね。日本人というのが、その当時日本人は戦艦ヤマトを作り、ゼロ戦がありですね、かなりの、まあ、軍事力ももちろんそうですが、工業力もありですね、シルクなんかがアメリカで売られたのも日本製でありました。それからまあ日本にも立派な文化はもちろんあるわけですね、まあアメリカはたった2、300年ですけど、日本はまあだいたい2000年分の文化がありですね、平和に暮らしてたわけですね。ですから日本人が人間であることを示すような点はどこにもないと言い切るこの根拠はどこにあるかということですけど、これもやっぱりあるんですよ。実は我々今ですね、我々が ISIS が良くないからこれを全滅させようと言ってるわけですね。今どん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 空爆してるわけですけども、いいよと、全滅させていいよとこう言ってるわけですが、そのニュースソースは本当に正しいんでしょうか。それからもう一つ、私がこの件について強く言ってるのはですね、日本人が ISIS のいい悪いを言えるほど日本人は偉いんだろうかという気持ちがあるんですね。かつて日本人が悔しい思いをした、白人が無理難題を押し付けてくる、それに対して本当に悔しい思いをした、で戦って310万人が死んだ。しかしそのためにさすがのヨーロッパ人も日本人を一応認めて、まあサミットなんかに日本人だけが入ってるんですけど、私はサミットに日本人が入るの、日本が入るの反対なんですけどね。人種差別をもう絵に描いたようなサミットですからね。だからまあ今度三重県にサミットが来まして、まあ鈴木知事も晴れ舞台ですから、まああんまり悪口言いたくないんですけども、やっぱりですね、私は日本がサミットに参加するのは拒否すべきでしょうね。アジアから入るんだったら中国ですよ。常に白人の味方だった中国、日本は白人に対して常に人種差別いけませんよ、人種差別いけませんよって戦ってきたわけですからね。だからその意味ではやはり日本のきちっとした高貴なですね、各国から尊敬されるような態度を取るべきだと、まあ、そういう点から言ったらですね、私はここに ISIS は成敗すべきかと書いたんですけど、この成敗という字の中にですね、私の思いですね、日本人は ISIS を見下してるんではないか、もう一つはかつて私たちは ISIS と同じように白人に痛めつけられたんじゃないか、それを日本人が今どう考えるのかっていうのが、私が今一番こう ISIS に関しては感じているところなんです。こう書いてありますね。でこれはまあもう少し
具体的な値段ですね、奴隷を売る値段なんかも記載されています。でこういったニュースが出ますとですね、さらにイスラム国が悪いじゃないかというふうにまあなってしまうわけですね。でもう一つちょっとついでに貼ったのはですね、第二次世界大戦、つまり大東亜戦争の前に、アメリカのルーズベルト大統領がですね、日本人について話したものを貼りました。アメリカ人はドイツ人を憎むことを学ばなければならないが、日本人に対しては憎しみが自然と湧いてくる。これはかつてインディアンたちと戦った時と同様に自然なものだとありますね。まあ、アメリカ人は、アメリカに勝手に入ってきて、それで、そこに住んでいた約600万人のインディアンを皆殺しにしたと。まあ、こういうふうに歴史的にはされておりますが、アメリカ人がインディアンを非常に憎んだと、まあ、いうことがよく書いてありますし、まあ、それと同じように日本人を憎んでいたということですね。それから、その理由を書いてありますが、これはルーズベルトが本当に言ったことなんですけれども、普通の日本人は知性が低く無知である。多分人間なのだろうか。人間であることを示すような点はどこにもない。まあ、こういう発言を繰り返して、まあ、ルーズベルトはですね、何とかして日本を戦争に導き、まあ、全滅させようと考えました。全滅というのはもう女性も子供も全部含めて殺してしまおうと、まあ、インディアンと同じですね、この地上から抹殺してしまわなきゃいけないと思ってました。私ちょっと今すぐ資料が出てこなかったんですけれども、ルーズベルトが言った言葉で、中国人や朝鮮人は認められるけども、日本人はいずれにしても皆殺しにしなければならない。彼らは黄色い猿だから殺してもいいんだというような発言も昔読んだことがあるんですが、ちょっと今それがすぐ資料として出てまいりません。白人はあえてして日本人に対してそういう考えを持っておることは確かなんですね。これがまあ人種差別というものなんですね。これは上の文章と比べますとですね、まず女性を奴隷として売ったっていうレベルよりかもう一段ルーズベルトの方が激しいんですよね。つまり、まあもちろん女性を奴隷として売るのは非常に問題なんですが、皆殺し、つまりルーズベルトは日本の可愛い赤ちゃんも別に気のいい女性も全部皆殺しにしなきゃならないと、まあ、こういうふうに固く信じてたんですね。ですから、まあ、原爆が、できたのは、ルーズベルトが、もうほとんどそういう力がない時だったと思うんですが、まあ、いずれにしても、原爆というのができるということを知ってですね、まあ、ルーズベルトは非常に喜んだわけですね。まあ、マンハッタン計画という原爆を作る計画は、まあ、戦前というか、ちょうど戦争始まったぐらいの時からアメリカ実施してるんですけれども、かなり、4、5年かかって原爆ができたんですけどね、まあ、非常に喜んでる。その喜んでる一つが、これをですね、日本に、でこういった段階の中で、日本ではですね、まあおそらく変更したマスコミの報道に左右されていると思うんですが、ISIS は非常に悪いと、まあ、いうような風に考えている人が、まあ、多いと思いますね。私のところのバッシングも、あんな悪い連中をなんで武田は認めるのだと、今こういうような話が多いわけですね。で、さらに、私のメールにですね、読者の方から次のようなニュースが貼ってきました。カイロ自治。在英のシリア人権監査団によると、監視団によると、過激派組織イスラム国は25日、支配下に置くシリア東部の町、マヤディーンで、イラク北部で昨年拉致した少数派、ヤジディ教徒の女性42人を奴隷として戦闘員に売り飛ばしたと。まあ、こう書いてありますね。で、これはまあもう少し具体的な値段ですね、奴隷を売る値段なんかも記載されています。で、こういったニュースが出ますとですね、さらにイスラム国が悪いじゃないかというふうにまあなってしまうわけですね。で、もう一つちょっとついでに貼ったのはですね、第二次世界大戦、つまり大東亜戦争の前に、アメリカのルーズベルト大統領がですね、日本人について話したものを貼りました。アメリカ人はドイツ人を憎むことを学ばなければならないが、日本人に対しては憎しみが自然と湧いてくる。これはかつてインディアンたちと戦った時と同様に自然なものだとありますね。まあ、アメリカ人は、アメリカに勝手に入ってきて、それで、そこに住んでいた約600万人のインディアンを皆殺しにしたと。まあ、こういうふうに歴史的にはされておりますが、アメリカ人がインディアンを非常に憎んだと、まあ、いうことがよく書いてありますし、まあ、それと同じように日本人を憎んでいたということですね。それから、その理由を書いてありますが、これはルーズベルトが本当に言ったことなんですけれども、普通の日本人は知性が低く無知である。多分人間なのだろうか。人間であることを示すような点はどこにもない。
まあ、こういう発言を繰り返して、まあ、ルーズベルトはですね、なんとかして日本を戦争に導き、まあ、全滅させようと考えました。全滅というのはもう女性も子供も全部含めて殺してしまおうと、インディアンと同じですね、この地上から抹殺してしまわなきゃいけないと思ってました。私ちょっと今すぐ資料が出てこなかったんですけれども、ルーズベルトが言った言葉で、中国人や朝鮮人は認められるけども、日本人はいずれにしても皆殺しにしなければならない、彼らは黄色い猿だから殺してもいいんだというような発言も昔読んだことがあるんですが、ちょっと今それがすぐ資料として出てまいりません。白人はあえてして日本人に対してそういう考えを持っておることは確かなんですね。これがまあ人種差別というものなんですね。でこれはあの、上の文章と比べますとですね、まず女性を奴隷として売ったっていうレベルよりかもう一段ルーズベルトのしました。まあ一部はルーズベルトの言う通りになりましたね。だからもちろん現在の日本人がですねそのヤジディ教徒の女性42人を奴隷として売り飛ばした、こんなにひどいじゃないかとこう日本人が今言うんですけれども、私はどうしてもこういうルーズベルトとか、まあ、その他チャーチルもそうなんですけども、そういう白人が、それから中国人もそうなんですけどね、日本人に対して言って言葉をですね同時に思い出してしまうんですよ。私はもう一つはですね、このニュースの出どころがですね、イギリスのシリア人権監視団なんですよ。これはもう常にそうなんですが、ほとんどのニュースは、白人から出てくるんですね。これはあの白人が活発であるという点で、まあ、白人を評価しなきゃいけないわけですけどね。白人はある程度のその言論の自由とか取材の力、そういうのを持ってますからね。まあ、日本人の場合はちょっと気弱でですね、新聞社もあの日本だけで騒いでたりですね、外国で取材をしても、まあ、日本の空気に沿わないやつは送らないというのはですね、まあ、そういうことしますから、ほとんど ISIS の情報は入ってこないんですよね。これ ISIS 側のですね、ISIS 広報部なんて言ったら全然違うかもしれないんですね。ただ、やっぱり情報っていうのは圧倒的に出てくるところに左右されてしまうわけですよ。この記事でもですね、イギリスのシリア人権監視団っていうと、まず第一にですね、イギリスのとかそういうのをあんまり意識しないで、後半部分ですね、女性42人を奴隷として売ったっていう方にやっぱり我々の注意がいっちゃうということですね。もう一つの大きなことはですね、白人は嘘をつかないと我々は思ってるんですよ。これはあの我々自身の心の中にある人種差別なんですね。ですからイギリスだから本当だって、いやイギリスなんか全然本当なことなんかしてないんですよ、今までの歴史的にも。ただですね、あのアングロサクソン特にそうなんですけど、隠すのがうまいんですよ。もうあの二重人格平気なんですね。ですからこれもですね、全くのでっち上げの可能性もあるんですね。どんなに詳しく書いてあろうと。それからそのじゃあルーズベルトがなんで普通の日本人は知性が低く無知である、多分人間じゃないんじゃないか、日本人が人間であることを示すような点はどこにもない、これにはですね示すような点はどこにもないって言ってるわけですから、具体的なことを知ってるわけですよ、あのルーズベルトはですね。日本人というのが、その当時日本人は戦艦ヤマトを作り、ゼロ戦がありですね、かなりの、まあ、軍事力ももちろんそうですが工業力もありですね、シルクなんかがアメリカで売られたのも日本製でありました。それからまあ、日本にも立派な文化はもちろんあるわけですね。まあ、アメリカはたった2、300年ですけど、日本はまあ大体2000年分の文化がありですね。平和に暮らしてたわけですね。ですから、日本人が人間であることを示すような点はどこにもない、と言い切るこの根拠はどこにあるか、ということですけど、これもやっぱりあるんですよ、実は。我々今ですね、我々、